我が家のまな板なんですが、かなりこう汚れて汚いまな板になってるんですけども、今日はちょっとこれをきれいに仕上げてみようと思います。何で仕上げるというか、きれいにするかというと、このカンナという道具を使います。カンナというのはこのまあ木の台に刃物が刺さってて、でここから刃物が出てる分だけこう削れていくっていう道具です。なのでこの刃物をたくさん出せばたくさん削れるし、ちょびっとしか出さなければちょびっとしか削れないという道具なんですけども、その刃物の調整がまあ大事なんですけど、単純にこっちがこう叩くと刃物が出るって分かりますよね。ではこの刃物を引っ込めるのはどうすればいいかなんですけども、これはここを叩くんですね。ここをこう叩くと刃物が引っ込む。こっちを叩いて刃物を出して、出過ぎたらここを叩いて刃物を引っ込める。では早速削ってみましょう。削りながら調整していきますね。結構ピカピカになりましたね。しかしば汗かきました。まあこれは綺麗っちゃ綺麗やけど、まだ裏がありますんで、裏の方はまあしんどいのでプレーナーあげたいと思います。プレーナーはちょっとお見せしますね。こちらがプレーナー、自動カンナなんですね。これを使ってこのまな板を裏面を綺麗にしたいと思います。プレナーをかけてこのように綺麗になりました。まあ綺麗になったっつってもちょっとね染み込んでてもっと削らんと綺麗にならへんかなってとこですね。でこっちがさっきカンナで削った方です。でカンナで削った方がね、あの刃物がスパッと切っちゃうんで、こう分かりますかね、光ってますよね、木がね。プレナーの方はあの刃物を回転して削っていくんで、よく見るとね、この削った跡が見えるんですね。なのでプレナーかけた後は、だいたいプレナーかけてからもう一回カンナで仕上げるとか、サンダーで仕上げるとか、仕上げると、まあ、家具とかはねそういうのに仕上げたりします。まあ、今回まな板なので、まあ、これで完成ということにしたいと思いますが、木っていうのはねこうやってメンテナンスっていうか、あの手を加えていくと長く使えるいい材料ですので、皆さんも木を使ってください。じゃあ、また。